さて今回は2022年お年玉プレゼント企画の当選者発表です。なのだ、飛びすぎ、たくさんのご応募ありがとうございました。ありがとうなのだ。本当は中川コンツェルンさんからもいろいろ提供されていたのですが、ちょっと多すぎるので、それらは春休みにでもまたプレゼント企画をやろうと思っています。ちらっと紹介しますと、こんな感じです。どんな感じだよ。黒っぽい箱のあれです。どれだよ。あとは白くて大きい箱のこれです。どれだよ。これはちょっと小さめのあれです。これはわかるわ。小さめって言ったらあれしかないのだ。これは今回のプレゼント企画の商品の12リープでした。間違いなのだ。これ以外にもいろいろ提供されています。ということで次回もご期待ください。では今回の抽選を行っていきます。商品はこんな感じです。それでは抽選開始。写真で一言、日本グランプリだよ。ジュンタルさん、おめでとうございます。ジュンタルショップで 10% 還元でマグレブトリープをお頼まいなのだ。ジュンタルさんの希望順序は、希望は7、5、6、3、2です。とのことですので、7の YJ1 イロン M が当選しました。スマートシップさん提供なのだ。おめでとうございます。おめでとうなのだ。続いて2人目の抽選です。ポチッとな。ちょっと PC を映す都合で画質が荒いですね。見えればいいのだ。木田さん、おめでとうございます。ゲームを買ってラッキードローで12が当たる可能性もゼロではないんでしょ。何にも買わなくても12リープは当たりましたね。津田さんの希望順序は、希望 1.4.7.5.2.3.6 の順でお願いしますとのこと。1の12リープが残っていますので、12リープが当選しました。おめでとうございます。おめでとうなのだ。続いて3人目の抽選です。もしツアもしツアルーレットスタート。何それ。もしもツアーズのあれですよ。何それ。おめでとうございます。ロッキーさんです。というのは嘘で、再抽選します。ワクワクが何回も楽しめるのだ。アイハイあるあるですね。再抽選します。しつこい時やられるのだ。ちょうどいい感じに入れるのは難しいんですよ。テラさん、おめでとうございます。新記録と思ったら新記録。テラさんの希望順序は、希望後14-6723とのこと。この YJ 風メガミンクスが残っていますので、メガミンクスが当選しました。スマートシックさん提供なのだ。おめでとうございます。おめでとうなのだ。続いて4人目の抽選です。クイズタイムショック。何それ。タミヤジローさんが司会だったあれですよ。誰それ。抽選さん、おめでとうございます。中国の方。まあ再抽選します。さきまるさん、おめでとうございます。ドレイン大好き魔法師。さきまるさんの希望順序は、希望は 1.6.7.4.2.3 です。とのこと。1の12リープはもうないので、6の YJ1XMD アンビションが当選しました。おめでとうございます。おめでとうなのだ。続いて5人目の抽選です。親譲りの無鉄砲で。どんな掛け声だよ。はい、抽選さんは運がいいのだ。子供の時から損ばかりしている。それって全部今日の話。小学校にいる自分、学校の2階から飛び降りて1週間ほど腰を抜かしたことがある。おっちゃんじゃん。きなこキューブさん、おめでとうございます。
っと早いペースな気もするが、それだけ練習してるということなのか。きなこキューブさんの希望順序は希望1243657とのこと。1の12リークはもうないので、2のザンチープロ M が当選しました。おめでとうございます。おめでとうなのだ。続いて6人目の抽選です。準備はよろしいですか。キューブの大会、残る商品は3と4だけです。拓光さん、おめでとうございます。キューブで自分を保つ。拓光さんの希望順序は希望は1672345ですとのこと。3と4しか残っていないので、3のピークキューブ S3R が当選しました。おめでとうございます。おめでとうなのだ。最後、商品は4しか残ってませんが、7人目の抽選です。サレン掛け声薄いよ、何やってんの。再抽選します。ロッキーさんもまあまあ運がいいのだ。希望順序に4は書いてあるか。希望は1324576の順番でとのこと。ということで4の MGC EVO S3R が当選しました。おめでとうございます。おめでとうなのだ。当選された方はまず DM をください。動画で当選を確認しました。でも結構です。匿名発送の手続きの LINE のリンクを送ります。72時間以内に当選確認されない場合は辞退とみなし、商品は次回のプレゼント企画に回しますのでご了承ください。また春休みあたりにもプレゼント企画をやろうと思います。いいね。それでは今回はこの辺で。ご視聴ありがとうございました。